も音楽が流れててそれで指揮棒を振りながら撮影したんですけど、こういうの初めてだったので、なんかちょっと恥ずかしくもあり、でもすごく楽しかったです。文化祭ですね。その準備とかしてる時はすごく青春してるんだなって感じしましたし、みんなで一つのことをしてるっていうのがすごく楽しくて、あと合唱とかもしたので、歌うことをすごい好きで、合唱もすごく楽しかったです。卒業旅行に行きたいです。みんなで出かけるのはすごく楽しいから、卒業前にもう一回思い出でみんなでどっか行けたらいいなって思います。どこだろう、オーストラリアとか海外、嘘ですよ、そうだ、贅沢すぎるから、もうディズニーランドとか、国内で全然いいんですけど、どっか行けたらいいなって思います。ずっとボレロの音楽が流れててそれで指揮棒を振りながら撮影したんですけど、こういうの初めてだったので、なんかちょっと恥ずかしくもあり、でもすごく楽しかったです。文化祭ですね。その準備とかしてる時はすごく青春してるんだなって感じしましたし、みんなで一つのことをしてるっていうのがすごく楽しくて、あと合唱とかもしたので、歌うことをすごい好きで、合唱もすごく楽しかったです。卒業旅行に行きたいです。みんなで出かけるのはすごく楽しいから、卒業前にもう一回思い出でみんなでどっか行けたらいいなって思います。どこだろう、オーストラリアとか海外、嘘ですよ、そうだ、贅沢すぎるから、もうディズニーランドとか、国内で全然いいんですけど、どっか行けたらいいなって思います。